皆さん、こんにちは。毛利家のファイヤーチャンネルを運営している毛利です。私は2025年8月から子持ちのサイドファイヤー生活を始めました。会社員を約10年経験した後、資産が7000万円を達成しました。今回の動画では、セミリタイ後に資産額が過去最高額になったので、7000万円からどのぐらい増えたのかの詳細をお見せできればと思います。ファイヤーやサイドファイヤーを目指している方は、ぜひご覧いただければ嬉しいです。毛利家のプロフィールはこちらとなってますので、ご興味ある方はまたご確認ください。本日の目次がこちらとなります。1、過去最高の資産額。2、資産額の内訳、妻の資産。3、資産額の内訳、子供の資産。4、資産額の内訳、夫の資産。5、夫の資産のポートフォリオ一覧。動画のタイトルにも書きましたが、2025年10月上旬に毛利家の資産額が過去最高額を達成しました。2025年8月にセミリタイアを達成した時の資産額は約7000万円でしたが、現在はそこから500万円ほど増加して7579万8687円となりました。株価上昇とビットコイン価格が最高値になったことに感謝しかないです。もう少しで8000万円の大台にも乗れる段階になりました。今回の動画では、この資産額の内訳を資産ポートフォリオを含めてすべて公開していきますので、ぜひ最後まで動画をご視聴ください。資産額7500万円は自分の資産だけではなく、妻や子供の資産も含まれているため、それぞれ口座別に内訳を確認していきます。まずは妻の資産額から見ていきます。現在の妻の資産額は赤枠の796万631円となりました。妻は専業主婦で働いていないので、こちらの口座には今は追加の入金はしていないんですが、いつの間にか1000万円を狙えるレベルまでになりました。運用先は EMAXIS Slim のオルカンと楽天の全米株式の投資信託のみのシンプルな運用ですが、やはり放置して運用するのは最強だなと思っています。次に子供の資産を確認していきます。毛利家には小学生前後の子供が2人います。今回はそれぞれの子供の口座額を見ていこうと思います。まずは上の子供の資産額がこちらとなります。資産の合計額は399万5954円となりました。もうすぐ400万円も超えそうですね。自分が結婚した時の資産額がちょうど400万円ぐらいだったので、すでにその額を小学生が持っていると考えると、すごいなぁと思っています。内訳は普通の投資信託に240万円ほど、ジュニアニーサ口座に約160万円ほど今口座に入っています。次に下の子供の資産額を確認していきます。まずは下の子供の資産額がこちらとなります。資産の合計額は211万4048円となりました。内訳は普通の投資信託に約70万円、ジュニアニーサ口座に約140万円ほどとなります。上の子供の資産額と差異があるのは、上の子供の方が早めに資産運用を始めたからです。子供が成人になるまでには、追加資産の投入などをして、上の子供と同じぐらいの資産額になるように調整をする予定にしています。4歳で200万円ぐらい口座にあるっていうのも、自分の感覚としてはすごく変な感じがしています。最後に自分の資産を確認していきます。資産の合計額は6129万340円となりました。今年だけでも
約600万円以上資産額が増加している計算となっています。ざっくりした内訳ですが、現金暗号資産で約1100万円、株式投資で約1600万円、投資信託で約2600万円、年金で約600万円となっています。次のスライドからは、それぞれの内訳の詳細についてもすべてお見せしていこうかなと思っています。ではまずは、現金暗号資産として振り分けされている内容から見ていきます。正確な資産額は1154万2319円となります。この内訳は現金と暗号資産に分けられます。現金の保有額は64万9003円。現金比率がかなり少ないので、直近は現金比率はもう少し高めにしていこうかなというふうに考えています。暗号資産の保有額は1856万490円となりました。いつの間にか暗号資産はかなりの保有率になってしまいました。ほとんどがビットコインですが、イーサイリアムや他の暗号資産も少額ですが保有をしています。ビットコインの価格が最高値を叩き出したのが、この保有額になった最大の理由かなと思っています。次は、株式として振り分けされている内容です。株式の正確な資産額は1683万6002円となります。この内訳は日本株と米国株に分けられます。日本株の保有額は155万2330円です。金融、通信、保険の大手企業をメインとしたポートフォリオを組んでいます。今後は日本株の割合も増やしていく予定にしています。米国株の保有額は1528万3669円です。基本は ETF がメインですが、Amazon や Microsoft などの個別株も少し保有しています。株式は配当金を目的としたポートフォリオとなっており、現在は税引き前で約40万円ほどの配当金額となっています。セミリタイアを達成したので、今後は配当金額をもっと積み増していく予定にしています。次は投資信託として振り分けされている内容です。投資信託の正確な資産額は2673万8010円となります。こちらも妻のポートフォリオと同様で、全世界株式か米国株式の投資信託に投資をしています。主に EMAXIS Slim や楽天のインデックスファンドが中心です。昔に購入した投資信託に関しては、評価損益率で約200% ぐらいになっています。つまり、買った時よりも2倍ぐらいになっているということですね。元金次第ですが、2倍になるっていうのは、本当に投資している人と投資してない人の格差が広がるっていう意味がわかります。個人的には、オルカンにすべて投資して放置しておくスタイルが、普通のサラリーマンの人にはおすすめな気がしています。最後は年金として振り分けされている内容です。会社や個人のイデコ口座で積み立てしている金額です。年金の正確な資産額は619万3307円となります。新卒の会社では企業年金があり、退職時に400万円ほど取得済みなので、年金としてはおおよそ1000万円ぐらいは貯めていたというような計算です。その400万円は投資信託の方に現在は分類されています。以上が毛利自身の資産ポートフォリオでした。自分も同じ部分があった、参考になる部分があったという方がいらっしゃれば嬉しいです。最後にご相談です。サイドファイヤーやファイヤーを目指すにあたり、子持ちで実施している方の発信が比較的少ないかなと思っていました。子持ちならではの悩みが自分にはいろいろありましたので、子持ちファイヤーを目指している方や、すでに実施済みの方の
悩みやアドバイスをコメント欄でいただけると嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。毛利家のファイヤーチャンネルでは、子持ち2人生活でのサイドファイヤー生活や副業、事業運営について発信していきます。子持ちファイヤーを目指している方や、サイドファイヤーに関心がある方は、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。毛利家のファイヤーチャンネルの毛利でした。ありがとうございました。